これから IKKO さんの美顔器、どれくらい効果があるか検証していきたいと思います。まず、フェイスボタンで EMS をやっていきます。1段階、2段階、3段階と強さが選べるよ。肌に吸い付くような、感じです。引き上がってます。お口周りもしっかりやっていきます。今、こちらをやったんですけど、だいぶ顔が小さくなって引き上げられた感じがしています。顎を引っ張りたいので、ちょっとググッとやっています。次は RFEP と書いてあるエステでも使われている、ところのボタンを押してやっていきます。じんわり温まります。気持ちいいです。形がアイロンみたいなんで、こう、目の下とか隅々までね、こう、行き渡る美顔器なんですよ。当てる面積が広いから、すごい時短です。最後、こちらのクールモードで仕上げていきます。毛穴を引き締めていきます。じゃじゃーん、完成です。